ゴールキーパー田中、3バック右から石尾、森、青木、ダブルボランチ岩尾と児玉、右のウイングバックにエウシーニョ、左に山口、シャドウは柿谷とブラウンノア、ワントップ渡です。ゴールキーパーブローダーセン、3バック右から本山、田上、鈴木義武、ダブルボランチ藤田と竹内、右のウイングバック佐賀、左に末吉、シャドウに岩渕と神谷が移籍後初スタメン、ワントップは一味フルス対決です。岡山の方もあまりこう引きすぎてね、まあ、ミドルサードで構える時も入ってきたボールに対してはしっかりと近い距離でね、はい、チャンスですね。ブラウンノアが裏抜けていきました。すごいスピードがあります。戻してシュート、いきなり決まりました。エンジニア失礼、渡りのボールで徳島先制です。ファーストシュートで決めてみせました渡り。いきなり来ましたね。ここも同じようにブラウンノアがね、まあ、右サイドか左サイドのこう奥のところに、まあ、しっかりとランニングで相手を押し込みましたよね。で少しこうマイナスのところに渡りが出てきて、こう浮いてるボールだったんでね、ボール難しかったと思うんですけども、まあ、しっかりとフィットはしなかったと思うんですけども、まっすぐこうボールに入ったことでいいコースに飛びましたよね。エンさん、エンさん見て、鈴木を使います。ほら出たらこい、岩渕は中央、岩渕、そして岩渕追いつきました。岡山高い決定力を誇るこの選手が決めてみせました。岩渕今シーズンの8ゴール目、追いつきました岡山です。そしてここで、まあ、時間を、まあ、鈴木は作ったんですよね。少し、まあ、柿田の寄せが甘かったことで、まあ、鋭いボールを、ね、鈴木が入れましたよね。さあ繋いでいきます。児玉上がっていく、児玉上がっていく、シュートの選択、自ら持ち上がってシュートを放ちました児玉。いや、いいドリブルの選択でしたね、はい、何個かね選択肢、パスの選択肢はあったと思うんですけども、相手ディフェンスラインも、まあ、岩尾が少しこう前のポジションを取って裏へのこう少し走り出すんですよね。そこで下がったタイミングで手前のスペースが空いたので、そこにボールを持ち運んでシュート。前半の6分に渡りのゴールで先制、しかし岡山は前半16分、岩渕のゴールで追いついています。エウシーの浮き球のボール、ヘッドだ、ポスト、徳島惜しいシーンでした。ボールが上がってから相手の前に入り込むようなイメージは持ってたと思うんですよね。石尾がニア、渡りも中央からニア、ブローダンセンパンチング、青木送っていってフリー、振り向きざまシュート、ブローダンセンです。さあ徳島の選手4人がペナルティーエリアのところ、もう一度山口、児玉です、児玉パスを送っていってフリーの状態、シュート、エウシーニョフリーの状態ではありましたが、枠を捉えきれず、まあ、空いてましたからね。この山口のワンタッチ効きましたね、まあ、児玉もニアに渡りが走り込んだんで前でも釣られてましたから。キッカーは高橋です。今日は途中から出場しています。巻いてくるボール、頭で押し込んでしまった、セットプレーの流れ、しかし副審の旗が上がっています。オフサイドです。うまく相手外してね、高め入り込んだと思ったんですけどもね、若干出てたんですね。さあ田上か高橋か、高橋なら左、田上が蹴って浮かしていく、枠は捉えられない、枠には飛びませんでした。ファーサイド落としてパンチング、ここでタイムアップ、試合終了です。1対1ドロー。
真夏の熱戦は勝ち点1を共に分け合う結果となりました。